はい、今の看板は大型車は通行できないという看板ですね。ここが回転できる、 U ターンできる、最終地点という看板でした。はい、だんだんね、険しくなってきました。路面もね、ところどころ良くなかったり、結構ね、石が散乱してたりするところもあります。で、ガードレールもね、ないですね。まあ、それほどむちゃくちゃ高いわけではないんですけれども、まあ、落ちたらね、当然これはね、無償では済まないですね。少なくともね、バイクを引き上げるのは絶対無理ですね。この石ころをね、踏まないように、ちょっと注意しながら走ってます。ポロポロやっぱ落石があるんでしょうね。で、大きな落石になるともう通行止めにして、道をね、修復するということになるんじゃないかと思います。よいしょ。なんか対向車が来てるのはね、安心ですね。福井県の方から来られてる車であれば抜けれるということになります。ガードレールがね、全くずっとないわけではないですね。ガードレールがある区間もあります。でもね、なんかわずかですね。ちょこっとだけでした。おお、ここね、結構ね、深いですよ。やばいな、これ。本当落ちたらやばい。この辺またガードレール出てきてますね。道幅はね、この辺りはマシです。ちょっとね、幅があります。この辺りね、見通しがいいので、ちょっとね、走りやすいです。小さいダムがあるんですかね。ダムの建設で予算がね、あるときに多分この周辺だけね、ガードレールをつけたということじゃないかと思います。でっかい石転がってますね。あれは踏んだらやばいですね。踏めないですね。福井県の県境まであとね、10キロぐらいじゃないかと思いますけれども、この辺り道幅がね、そこそこ広いですね。そんなに道もね、くねくねしてないですし、道路の状態もね、いいです。この辺りはね、走りやすいです。ずっとこれが続くんですかね。どうなんでしょうか。バイクが来ました。ということはね、もう福井県にね、行けるのは多分間違いないと思います。ここでね、また通行止めで迂回100キロとかね、出てきたら本当ね、もうがっかりですからね。今回ね、福井県、岐阜県のね、通行止め情報をしっかりね、確認してきましたので、それをね、信じたいと思います。道の一部が川になっているというね、書き込みを見た覚えがあるんですけど、多分今のがそれじゃないですかね。おそらく雨がね、降ると、水量が増してもっとね、水がね、たくさん流れてるんじゃないかと思います。これだけ雨が降ってない時でもね、水がね、流れ込んでますから、雨が降ると相当ね、あそこはね、水がね、大量に湧き出てるんじゃないかと思います。ここも出てますね。梅雨といってもね、もう本当あまりね、雨は降ってなかったです。それでもね、あれだけ水が流れ込んでくるんですね。っていうか、大雨降った時はね、本当、かなりね、走りにくいほど多分水がね、流れ込んでるんじゃないですかね。道の状態はね、悪くはないです。そんな荒れたりしてませんし、落石もこの辺りはね、そんな、ないです。少ないですね。ここはね、深いですね。水が深いですね。
徐行するしかないです。いや本当もう川の一部ですね。道が川の一部になってますね。いやいや、これはねちょっと経験ないですね、あまり。はい、県境はね、もうすぐだと思います。車がね結構止まってますね。ありました、ここから福井県、福井県に、入りました。一応ね、通行止めは回避できたと思います。あとはね、福井県側の157号線がどうかということですね、引き続き検証していきたいと思います。先ほどね、車がね何台か止まってましたけども、あそこから山にね入れるみたいです。ですから車止めて、あそこからね、山登山の方にね行かれる方がおられるみたいです。今ね下ってるんですけども、道は走りやすいですね。ただしガードレールはないです。さすがに橋にはね欄干がありますね。これがなければなんか沈下橋みたいな、そんな姿になっちゃいますよね。道が悪い、道幅があるのに道がめちゃくちゃ路面状態悪いですね。こっからダートいい、そうですか。ちょっとねもうこれはゆっくり行きます。一部だけでしたね。よし、よかった。はい、後ろからね 250cc のオフロード車がね来てますので、道をね、譲ります。ないですね、道が良くないです、路面が良くないです。よいしょ、福井県側はね、道がね路面が悪いですね。ダートじゃないんですけどコンクリートがもうねバリバリに割れて、もうオフロードのようにね、なってます。オフロード車ぐらいのねサスペンションがあればもうそんなにね、減速せずに抜けれるんですけど、ちょっとねこの手のバイクでは厳しいです。ダイグでもねちょっと厳しいと思います。この辺りはね全くガードレールがないですね。高さはね、10メーターもないかな、5、6メーターぐらいだと思うんですけど、もちろんね落ちたらここもただでは済まないですね。道幅はねまずまず、あります。ちょっとね家屋が出てきましたね。ということはもう終わりかな。かなり厳しいと言われる区間はここぐらいまでじゃないかなと思います。はい、157号線なんですけれども、もう普通の道にね、なってしまいました。国道であるにはね、違いないんですけれども、私がね今まで走った国道の中でどうかというと、確かにね、ナンバーワンと言って、いいかとは思ってます。四国内陸のね、国道であるとか九州南部のね国道もかなりね厳しいところがね多くありました。
で、まあ、比べてみますと道幅であるとか、まあ、見通しの悪さであるとか路面の状態とかね、結構ね甲乙つけがたいところがあります。ただ今回157号線が、うん、ちょっとねナンバーワンというふうに考える理由は水ですね。もうあの道の一部がね川になっているという状態のところがね1箇所だけじゃなくて何箇所もねありました。今までね当然水たまりがあったりとか、まあ、雨が降った後にかなりね道が川のようになっているようなねところもありましたけども、うん、今回ね雨がねそれほど降っていないにもかかわらず、あれだけね道がね本当、川のようになっているのはね、うん、初めてでした。今日そこの部分の路面の状態まではね見なかったんですけど、もしねぬめりがあるとね本当危ないですよね。もう足元すくわれるような形でこけてしまう可能性がね、あると思います。で、こけた後ねその水の流れた先は、まあガードレールのない道の端っこですね。むちゃくちゃね高さがあるわけではなかったですけれども 4,5 メーターぐらいはねあると思いますので、まあ、落ちたら本当ね、無傷では済まないですし、自分でね、上に上がることはね、まあ、バイクをね、上げていくことはね絶対不可能だと思います。皆さんね、気をつけてください。はい、今ね路面気温はなんと38度まで上がってます。今からですね、白川郷の方に向かいたいと思います。明日の天気がねやはり良くなくて、雨とねもしかしたら雷もね発生するかもわかりません。ですから今日のうちに白川郷と五箇山の方はね、訪問しておきたいと思います。そして明日は日本海岸沿線の方に逃げてそのまま南下して神戸自宅の方にね戻るということで行きたいと思います。白川郷までは距離にして110キロぐらいですかね、うん、おそらく、うん、3時間ぐらいでね、着くんじゃないかと、予想します。はい、今ね、前を走っている車ヤリスクロスです。私のね、車もヤリスクロスです。去年の10月に、納車になって、今で、9ヶ月ぐらいですね、乗りました。で前の車はね、トヨタの、イストだったんですけれども本当はね、イストの車検は今年の11月まででそこまでね、乗るつもりでした。車検をあまり残さずに効率よくね、乗り換えるつもりをしてたんですけれども、息子が、まあ、イストに乗りたいということでね、相談をね、してきました。なぜかと言いますと、息子はね運転があまり上手ではね、ないんです。イストは2007年式で13年目ぐらいでもうかなりねくたびれてました。ですからね、イストで練習して、まあ、1年ないしはもう1回車検を通して3年ぐらい乗って練習してそれで欲しい車にね乗り換えたいということだったので、まあ、譲りました。今のところですね、まあ、少し当ててはいますけれど、まあ、大きく当てることなくね、乗ってます。で先日ですね、うん、エアコンが効かなくなったということで連絡がねありました。でとりあえずね、まあ、フロンガスを充填してみてはどうかということで、まあ、ショップの方に行って、まあ、見てもらうようにね、話をしました。うん、もしね、ガスを充填してもエアコンがねうまく動作しなければこれはねちょっともう車検で、乗り換えないといけないと思います。まあ、この夏乗り切るのもねエアコンがなかったらちょっとね大変ですね。うん、もうかなりね寿命的には来てるかなという、感じです。あ、ここですね。こちら側から来るとはちょっと思ってなかったので、ちょっと予想外でした。ここを下っていくとね、駐車場に、なります。はい、到着です。